舌の筋トレでいびき改善。世界が注目する最新デバイスエキサイト OSA。 寝る時の重いマスクは不要。起きている昼間の20分間、専用のマウスピースを加えて電気が舌を鍛える。緩んだ筋肉が引き締まり、気道の塞がりを防ぐ。まさに舌のライズアップ。デバイスができるまで待てないという方、自力で舌を鍛える。1分間の舌回し。歯の表面をなぞるように舌を大きく回すだけ。喉の奥の筋肉が引き締まります。未来はデバイスで解決。今は舌を回す。忘れないようにいいねと保存をお願いします。寝ている間のいびきを止める秘密は